では次に、午前の部最後になりますけれども、北海道大学附属図書館の城さんから、今度はコアのお話をいただきます。では城さん、今の職業以外でつきたい職業は何でしょ何か形をあるものを生み出すというのに憧れるので、建築家になりたいなと思っています。う。なかなか創造性のあるお仕事ですね。これだけはつきたくないご職業は？さっき大園さんが農業に就かれたいとおっしゃってたんですけど、私実は植物に対してアレルギーがすごくあって、農業だけは無理だろうなと思ってます。ありがとうございます。では発表よろしくお願いいたします。デジタルリポジトリ連合および北海道大学附属図書館の城と申します。5月にスウェーデンで行われたコアの第3回年次集会に、参加させていただきました。私からは、リポジトリで世界とつながると題しまして、年次集会の概要について報告をさせていただきます。今回はこのような流れでお話をさせていただきます。まず、コアという組織について、ご存知ない方もいらっしゃると思うので、簡単にご説明します。こちらはコアのウェブサイトのトップページです。中央の写真は今回の年次集会で撮影された参加者の集合写真です。コアとは、コンフェデレーション・オブ・オープン・アクセス・リポジトリーズの略称です。ヨーロッパのリポジトリ連携プロジェクトである、ドライバープロジェクトが中心となりまして、2009年10月に、発足いたしました。ヨーロッパをはじめとして南米、アジア、北米にわたる25カ国90以上の組織からなる国際的なオープンアクセスリポジトリの連合です。啓蒙と情報共有、インフラストラクチャー、人材育成など、オープンアクセスをめぐるさまざまなファクターをトータルでサポートすることを目指す組織です。コアの、簡単な組織図です。3人のエグゼクティブボード、1人のエグゼクティブディレクター、16人のストラテジックコミッティから、構成される運営委員会がありまして、その下に実動部隊である3つのワーキンググループが設置されています。それぞれコアのミッションである情報共有、インフラストラクチャの整備、人材育成をそれぞれのワーキンググループがテーマとして担っています。コアのメンバーおよびパートナーの世界分布図です。ヨーロッパをはじめとしましてアジアやラテンアメリカなど世界中にメンバーが広がりつつあることが分かります。次に日本とコアの関わりについて見ていきます。コア立ち上げ当時からのメンバーとしまして、日本からは国立情報学研究所とデジタルリポジトリ連合などが参加しています。またエグゼクティブボードメンバーやストラテジックコミッティメンバーにメンバーとして加わり、コアの運営に、積極的に参画しています。また、各ワーキンググループにメンバーを輩出しまして、特にワーキング2、3ではサブチーフを務めるなど、コアの運営に、積極的に参画してきたという経緯がございます。では、コアの第3回年次集会の概要を、ご説明します。スウェーデンのウプサラ大学を会場といたしまして、今年の5月21日から1日半の日程で行われました。19カ国の国々から約50名の参加者が集まりました。日本からは NII の武田秀明先生、ダーフとしては大阪大学の土出育子さんと私が参加させていただきました。こちらが開催場所となったウプサラ大学図書館です。非常に大きくて歴史を感じさせる立派な図書館で、たくさんの学生さんが利用されていました。年次集会のアジェンダです。詳細については、スライドの下に示した URL からご覧いただけます。で、大まかな、全体のプログラムを大まかに説明いたしますと、まず国際的な事例の紹介や情報を共有することを目的としたセッションとして、
イントロダクション、基調講演、事例報告、ポスター紹介などのセッションがありました。コアのミッションを、遂行する実動部隊の意見交換の場としてワーキンググループ会議がありました。また、コアという組織を構成するメンバーの意見交換合意形成の場として、2012年度総会がクローズドな形で行われました。年次集会の会場の様子です。図書館所庫内のホールを会場としていまして、非常にアカデミックな雰囲気の中で行われました。それでは年次集会の内容をセッションごとに簡単にご紹介していきます。なお、各発表のスライド資料はコアのウェブサイトで公開されておりますので、ご興味を持たれた方はぜひご覧になってみてください。まず、イントロダクションとしまして、ホストであるスウェーデンから国内におけるオープンアクセス活動の取り組みについて報告がありました。スウェーデン国内の大学や研究機関など30の機関が参加する共同リポジトリコンソーシアム DIVA という仕組みがありまして、同じシステムで組織ごとにローカルなインターフェースを持っており、日本の広島県大学共同リポジトリシステム HARP などと同様の仕組みになっているということでした。次に基調講演として中国科学院のジャン・シャオリン博士から中国の事例の紹介がありました。中国では非常に急激にオープンアクセス活動が盛り上がっているということで、国内のリポジトリ発展の様子と、それに対して中国科学院が進めているサポート体制づくりの取り組みについて紹介がありました。中国におけるオープンアクセス活動が中国科学院の強力なリーダーシップによって牽引されていることが強く印象づける講演でした。なお中国では今年のオープンアクセスウィーク中に中国科学院が主催としてオープンアクセスセミナーを行っているそうです。で、それにはコアも、ワークショップを出展するなど協力をしているということでした。次に事例報告セッションについてご紹介します。オープンアクセスとライセンシングの両者を効果的に推進している有料事例というテーマで、ドイツとアルゼンチンからの事例報告がありました。ここでいうライセンシングとは、出版社や学協会と交渉を行って、基幹リポジトリなどに、公開しても良い利用許諾の範囲を協議する取り組みのことです。ドイツでは国家レベルでこのライセンシングを推進していまして、これまでの交渉におけるノウハウを蓄積したガイドラインをウェブで公開しているということです。で、アルゼンチンからは、ラテンアメリカの9カ国18機関が参加するリポジトリ連合ラ・レフレンシアの取り組みが紹介されました。国単位と並行して南米地域全体としてオープンアクセス活動を推進している様子が非常に印象的でした。トピックス2では、リポジトリネットワークとサービスをテーマとした事例報告がありました。まず、コアワーキング2からリポジトリ同士の相互運用性を高めるためのロードマップ策定計画の進捗状況について報告がありました。続いて、インド、日本、EU の取り組みが紹介されました。日本からは NII の武田先生から、研究者、システム、リポジトリ管理者という3つのネットワークという視点から日本の状況について報告がありました。質疑応答の時間では、報告の中で紹介された DARF の関連プロジェクトである学協会著作権ポリシーデータベースなどの取り組みについて、多くの質問が寄せられ、日本のリポジトリに対する世界の関心の高さが伺われました。武田先生のご発表の様子です。スカイプ中継で行われたインドからの発表の様子です。インドのリポジトリの普及はまだ序についたばかりということだったんですけれども、今後の発展にはリポジトリ同士のネットワークが不可欠であるということと、
国や地域を超えたつながりの重要性というのが改めて指摘されていました。次にワーキンググループ会議の様子についてご紹介します。ワーキンググループごとに別室に分かれて、昨年度の活動報告と2012年度活動計画案に基づいて議論が行われました。ワーキング1では、リポジトリコンテンツ増進のための国際的な有料事例レポートの作成が進められており、この中には、研究者に対する啓蒙活動の一事例として日本の取り組みも紹介されています。研究機関等が構成員に、自分の研究成果をディポジトに登録することを義務化する制度構築の取り組みについても話題に上がっていました。ワーキング3では、昨年の活動に引き続いてリポジトリマネージャーに対するオンラインワークショップの開催、リソースや教材の収集と翻訳、コア参加メンバーへのサポート強化を継続して行っていくことが確認されていました。2012年度以降の各ワーキンググループの活動計画は現在も議論が重ねられており、確定次第コアウェブサイトで公開されることになっています。ワーキング3の会議の様子です。非常にリラックスした雰囲気で行われていました。ポスターセッションでは、日本からの DARF を含む10のプロジェクトが出展をいたしました。こちらは DARF から出展したポスターです。リポジトリ担当者向けの研修やワークショップ、また日本におけるオープンアクセスウィークの取り組みについて紹介をいたしました。こちらは、2分間のポスター紹介のセッションで、発表を行っている様子です。休憩時間などにポスターを見た参加者から、研修の具体的な内容について質問を受けたり、日本の取り組みについて、これはうちでもぜひやってみたいというような声をいただいたりしました。続いて、2012年度総会についてご紹介します。次のような次第で進められまして、理事会と各ワーキンググループそれぞれのレベルから2011年12年度の活動報告がありました。また財政状況などを含めたコアの現状が報告されました。また次年度の活動計画についても簡単に報告されました。最後に理事会役員選挙が行われまして、選挙の結果、議長にはゲッチンゲン大学のノーバート・ロッソー氏が再任、ウルグアイ、ハンガリー、オーストリアから新たな役員が選出されました。日本からは小樽商科大学の杉田茂樹さんがこれまで副議長を務めておられたんですけども、この10月で交代となりました。新しい、理事会のメンバーです。中央の男性がロッソー議長です。今回の年次集会および総会での議論を受けまして、コアの2012年から15年の戦略プランおよび12年から13年の行動計画というのが、最近9月に確定されて発表されました。戦略プランではコアが重点を置くべきキーワードとしてコミュニティ、リーダーシップ、サポート、インターナショナルの4つが、示されています。そのための具体的な活動計画として次の4項目が示されています。まず最初に挙げられていますのが国際的なコミュニティネットワークのさらなる拡大です。躍進目覚ましい中国やインドの新たなメンバーの拡充、さらにまだ参加実績のないアフリカからの参加メンバーの獲得が目標として挙げられています。また、ラテンアメリカでは各国だけでなく南米地域全体としてリポジトリを通じてラテンアメリカ初の学術情報のプレゼンスを高めようとしていまして、コアとしてもその動きに積極的に支援・参画を行っています。またその他の活動計画としてリポジトリマネージャーのコミュニティに対するサポート体制の整備と情報の共有、リポジトリ同士の相互運用性を実現させるためのインフラの整備、さらにコアからの情報発信を強化することで参加メンバーに還元する付加価値を底上げすることなどが挙げられています。このプランには、先に大園さんから参加報告のありましたオープンリポジトリーズカンファレンスとの
連携の強化も目標として挙げられています。改めて日本とコアのこれからについてなんですけれども、繰り返しになってしまうんですが、国際的なコミュニティネットワークを基盤としてオープンアクセスをめぐるファクターをトータルでサポートしていくことを目指すのがコアです。その一方で日本におきましても DARF に代表されるリポジトリ担当者のコミュニティをベースに研修や国際会議、ワークショップなどの取り組みを通して日本のリポジトリは着実に成長してきました。今回の年次週間に参加して各国の参加者との意見交換を通じて日本のリポジトリの取り組みに対する世界の関心の高さというのを改めて感じました。世界中のリポジトリに関わる人々が国や地域を超えて情報を共有し意見交換を行うことができるコアという場は非常に貴重なものであるというふうに感じます。コアを通じて日本の取り組みを積極的に世界に向けて発信していくことが求められているのではないかというふうに思います。以上で私からの報告を終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。